こんにちは。今日はですね、新しい焚き火台を買ったので、ちょっとね、組み立てていこうと思って。これ結構剥がすの手間かかる。今日もね、大沼キャンプ場に来てるんだ。暑いわ今日。気温何度だっけ？体感温度が29度だっけ？暑いわ、さすがに。ちょっとね、テントに設営してればね、汗もでびちょびちょ。熱中症になるから、水分取りながら設営したさ。結構ね、平日だけど、キャッパーさんたち結構いるよ。これ剥がすの結構手間取る。手切らないようにしないとね、やばいよね。よし、取れた。ちょっとハグは変わって危ないから。よし、まぶしい。こうか。そうだね。反射してまぶしい。よし、これな。これどうやってやんだっけ？ちょっとこれどうやってやんだっけ？できたできたできた。で、これでいいのかな？こうかい？で、これをどうなってんの？曲がった。これギャグだ。こうだ。ちょっといやいやいや。これなんだ。パッとはまったじゃん。してここがほらなんかあれここ引っかかるとこあるからピタッとこっちがこうか。いいんじゃない？ほらね、ここほら動かなくてさ。どうですか？
いいね。あ、いいんじゃない？よいしょ。ほら、いい、いいじゃん。いいね。いや、楽しみだね。よいしょ。はい。いいわ。前のやつもね、いがったんだけど、あれは家で使うわ。あれね、結構畳めるんだけど、畳んでもちょっと少し大きくてさ、ちょっと重いのよね。家で使うんだら全然大丈夫なんだけど、持ち歩くんだらね、ちょっと軽い方がいいかなと思って。あれ、値段教えたっけ？値段2000円しなかった。なんかちょっと安くなったさ。こんな感じで、夜これで焚き火したいと思います。では後ほど。